It was Zap, King of Giant Robots, and welcome back to SD Gundam Battle Alliance. Always thinking that there's a fifth word in there. SD, super deformed, that's two words. But SD is one word, so five letters. Previously, we got to the end of a chapter, and as we approached the new one, chaos ensued. And I did a little bit of grinding after that, only replaying the Chaos mission that I had played on camera, thus keeping from making progress without the rest of y'all. As you can see here, I've kind of timestamped myself on accident as I just booted up the game for the first time in about a week and a half. Update data version 1.2 has been applied. Pilot level limit and MS cap have increased. Experience part Chobem Armor, or extra part, has been applied. Expansion part Chobem Armor and Fighter, All-Rounder, and Sharpshooter. Capital ticket acquired, 50k times... This will solve some problems. Unit Scenario Pack 2, Knights of Moon and Light, has been applied. DLC missions can be played without finishing the main story. New mission unlocked, Hero of the Croix, break. New mission unlocked, Evil God of the Moon, break. Moon Gundam. Now, it appears that I was not given any extra units, which is good. But this also means that I now will have, or should have, let's go ahead. Items, sell parts, no, sell mats. 1,000,000. Credits. What could be better than this? What the hell? Got an achievement for having large finances? Okay. But this also will make the game go more smoothly. I did some research into the game, and my understanding that in the coming chapters, I will finally get the units that I want to use. I've also unlocked the Wing Gundam, but I forget what I did to do that, but it was a lot of replaying. GPO3, full armor, I got all that I could off of that. The Alex and Camper were already here. Those were already here. Char's Gogukin. Doc. Alright, nothing else has been... Oh, I think Lupus is fairly new. And the rebake has yet been unlocked. I think we got those on camera. Justice, Providence. Again, I haven't played anything off screen that was new. So... let's observe. I believe I have chaos missions that I could do here. Yes, we've seen that. So, hold on. Chaos. I can't play it because it's not free. Hold on. One turn left to engage in this chaos for Char's Zgok. I don't know what it is to like unlock them. I don't know if there's even an achievement for getting multiple pilots at high levels, so... let's see. Fine. Ignite Gundam.
Skills? Piercer. Farmer. And I don't. Alright! Ashin! I haven't played in a little bit. I tried to move. So where?
Kira Yamato-kun, oto negaimasu. Eh? Yuno-san ni Sakura-san? Doushite koko ni? Sore yori mo, Rengo no sakusan de Honbu no chika ni Cyclops ga shikakerarete iru nda yo. Eh? Archangel wa otori ni tsukawareta no. Motto Kichi kara hanarenai to. Wakarimashita. Chotaito-san, Freedom to issho ni Archangel no Tairo wo kakoshite. Zafto, Rengo, Yogu ni tsukaemasu. So where did I not pick the Chaos Mission? ただちに戦闘を停止し撤退してください。あいつだな。ここはノルしかないか。艦長、今のうちだ。急いで離脱しよう。小隊長さんたち支援をお願いします。撤退の準備も忘れないで。オールレンジ攻撃。誰も。よし、敵の追撃を振り切った。急ぐんだ。もう時間がない。機関最大離脱します。キラ君、もう時間がない。 アーペンジが追って。招待長さんたちは。私たちもすぐに離脱します。心配無用。わかりました。ご無事で。これで正しく歴史が進む。爆発前に私たちもブレイクアウトするよ。この地に平和を取り戻せたのだな。What the fuck? Did I not? Did I not choose it on Chaos? Yoaki mono no tame, te o kashite wa kurenai ka? Okay, I got a revision key. Did I just not find it? What the actual fuck? And now... Okay, right, so... The issue is that I didn't find it. Spending some of my revision keys. We have to scrape. You know what? I didn't click on this. That's what happened. アークエンジェルにプロが勝負さんが帰還したみたいな。誰？味方だね。ミューラフラが仕事。電流音に高鳴りに合わせて、頼れるみんなが本気で見つけたとこかな。通信開くよ。艦長、すぐに撤退だ。あ、ブレイクミッションの時に、この直後に撃沈されたんじゃ。今回は大丈夫なはずだよ。こいつは飛んだ作戦だぜ。守備軍は一体どういう命令受けてんだ。 まさか。ああ、理由は、ウィズ・ヒーリング。この戦力では防衛は不可能だ。パナマからの救援は間に合わない。やがて守備軍は全滅し、ゲートは突破され、本部は施設の破棄を兼ねてサイクロプスを作動させる。それで ザフトの戦力の大半を奪う気なんだよ。それが終えらいさんの書いたこの戦闘のシナリオだ。そんな、そんな事って。俺はこの目で見てきたんだ。司令本部はもう、もぬけの殻さ。残って戦ってるのは、アークエンジェルのように、あっちの都合で切り捨てられた奴らばかりさ。軍隊ってものは、どの歴史でもこういうものなの。アークエンジェル、こちらアラスカ騎士守備軍、援護に向かいます。タックオン。 すまん、お前たちもここから退避しろ。脱出もかなり厳しいが諦めるな。
本艦はこれより現戦域を放棄離脱します。総員第一戦闘配置。でも基地は中も外もザット軍でいっぱいよ。脱出は可能なの？大丈夫、あとは彼が間に合ってくれれば。そこを邪魔おしろ。そこだ、その程度逃がしはせん。当てる、邪魔く問題ない、直撃させる。しくじったか。無事か、下がるんだ。遅い、いい加減にしなさい。レオユー、いけ、素晴らしい。そんなことではない。セイヤーは悪くし、あつは化け物か。 There it is, that's now back to normal. さすがだ。そこ展開。Line them up! ここまでだぞ、ダミアス艦長さん。諦めないで。ここは私たち守備軍が抑えます。援護お願い。お前たちも無理するな。この基地は最後の手段を使う。自爆だ。了解してます。でも、ギリギリまでザット軍を相当します。お手頃普及潜水母艦が厄介だね。海底性能が高くて、陸演技で取れない。水面に顔を出してる潜水艦ね。小隊長、最優先で攻撃して。解放された剣が振り下ろされるまで。また潜水艦が浮上。小隊長、場所を確認して。監督、損傷箇所の修復急いで。敵は待ってくれないわよ。いかない、アークエンジンの水力が明らかに低下してる。回避運動急いで。このままじゃ持たない。ブルーミッション成立確認。クリオ、上から。マリューさん、早く体幹を。あの機体、本当にキラなのか。間違いない、フリーダムガンダム。これで歴史がつながった。キラ・ヤマト君、応答願います。え、ユノさんにサクラさん、どうしてここに。それよりも連合の作戦で本部の地下にサイクロプスが仕掛けられてるんだよ。え、アークエンジェルはおとりに使われたの。もっと基地から離れないと。わかりました。小隊長さん、フリーダムと一緒にアークエンジェルの退路を確保して。
ザフト、連合、両軍に伝えます。オープンチャンネルで通信を。アラスカ基地は間もなくサイクロプスを作動させ自爆します。両軍とも直ちに戦闘を停止し撤退してください。彼は全ての人を助けようというの？何かをなそうと思ったら思いだけでも力だけでもダメなんで、それを両立しているのはあのガンダム。繰り返します。アラスカ基地は間もなくサイクロプスを作動させ自爆します。両軍とも直ちに戦闘を停止し撤退してください。あいつだが、ここは乗るしかないか。艦長、今のうちだ。急いで離脱を。小隊長さんたち、支援をお願いします。撤退の準備も忘れないで。早く脱出しろ。よし、敵の追撃を振り切った。急ぐんだ、もう時間がない。期間最大、離脱します。キッド、もう時間がない。アークエンジェル追って。小隊長さんたちは？私たちもすぐに離脱します。心配無用。わかりました、ご無事で。これで正しく歴史が進む。爆発前に私たちもブレイクアウトするよ。正義のため。はい、戦ってくれてありがとう。もっともっとアレックスをうまく扱えるようにならないと。Go get another key. Get some zombie blueprints. Get some Zagat blueprints. And some ranks reparts. Oh? Oh, is that enough? Nice. Development complete! New MS been developed. Char Zagat. New partner, Char Azabel in Zagok. And man, I gotta do 5 of them for the Sazabi. We'll see. I don't care that much for the Sazabi, but hey. Chaos mission activated over the river through the woods. No revision keys required to launch. So that's a free chaos mission we can do. We'll wait for the other new one to show up. Patna info. Shah's level. Pilotable machines. The Zegok and the Haiku Sheik. An MS pilot commanding the Mad Angler Squadron, an armored assault force under Castilian Zombie. He's known to many as the Red Comet. Having seen some information about the Earth Federation forces based in Jabra while attending the White Base, he launches an all-out assault. His personal mobile suit, the Zegok, he overpowered Federation forces and strikes fear into the heart of Armored Old A. Let's get back on with the story. And over here is... Where is... the DLC? Oh, right. Main game. Additional content. DLC 1 and 2. Recommended level 25. That's where we are. But we want to enjoy the game, not struggle with the game. MS settings. Upgrade. Wow! Oh, wait. No, I'm misinterpreting that number. Level 30. Can I? I could. Nah, let's hold off. Ah, she. Konkai no break mission nan dakedo, chotto iya na kanji da ne. Maikai break geishou wa sonna kanji janai? Nani wo imasara tte ki wa suru kedo.系統が違うんだよね。修正済みのトゥルーミッションへの干渉。トゥルーがブレイク、トゥルーがピンチ。プロテクトが破られたってこと？どの歴史の TD ポストディザスターだね。場所は火星。K
決して散らない鉄の花。鉄火弾で火星のミッションってことはモビルアーマー？ハシュマル、厄災船の遺物ハシュマル。あれを倒した歴史がまた壊された。状況は、原因は何なの？まずいね、これは。どうやらエグザ DB のデータが干渉してる。エグザ DB？ 新しいモビルアーマーの名前じゃないでしょうね。それは違うよ。簡単に言うと、コロニー国家戦争以前のあらゆる兵器情報を網羅した巨大データベース。コロニー国家戦争？ポストディザスターの歴史にそんなのあった？地球と火星、地球と火星の戦いだった。ポストディザスター以外にも地球と火星の戦争があったと言ったらどう？私が知らない違うガンダムの歴史？イエスだよ、ユノ姉さん。 AG、 アドバンスドジェネレーションからのデータ干渉なんだ。 I'm for AG。 3世代にわたる長い戦争の歴史からね。世代を超えて？ミッションに出る前に聞いておいた方が良さそうね。More history to read. 地球と火星の戦争の歴史。最後の戦いで結びついてしまった呪われた過去の遺産と見捨てられた者たちの総意。それがテラフォーミングに成功したもう一つの歴史。ポストディザスターを侵食しようとしてる。トゥルーミッション危ない、トゥルーミッション危ない。やっと修正した歴史データ壊されてたまるもんですか。今回のブレイク現象はそういう意味でも特殊だよ。気を抜かないでね、小隊長さん。ポストディザスターの火星ね。クリロ、ブレイクイン。ベイガンギア、出る。おう。キア、ここでベイガンを知るのだ。え、今なんて？戦うしかないのね。このような戦い、早く終わらせなくては。さくら？あ、大丈夫。小隊長さん、追って。ゼラギンスはキヨ君も。このおまけどもが。カシマルのサブユニットで戦ってる。小隊長、団員たちの援護も。ユノの姉さん、すみません。ブレイク反応がどんどん強くなってきてる。みんな気をつけて。見たことない黒いモビルスーツがブレイクイン。さくら、これがベイガンの。ビンゴ、 X ラウンダー専用機ジルスベイン。なんだこいつら、おまけの新型か。似てるけど違うわ。油断しないで。オルガ団長さんに連絡して。予想外のことがいろいろ起きると思うから。わかりました。じいちゃん、ここは一体どこ？ガンダム、これがエイジシステムに搭載したガンダムエイジ FX、 キオアスノ君だ。こちら地球連邦軍、火星での戦闘支援をするよ。火星って、じゃあ What even just happened there? Did I get hit?オルガ団長と通信が繋がりました。こちらユノです、団長。小隊長も戦線に加わってます。お、すまねえ。何が起こってる？モビルアーマーが複数嫌がる。やっぱりエグザ DB の干渉だ。リミッターの異常でミカとアキヒロは動けねえ。俺たちでやるしかねえんだ。こちらは動ける機体で援護に向かいます。何がどうなってるんです？どうして火星で戦闘が？説明するから、今は慌てて。キヨ君、あの、頑張ります、団長さん。キヨアスノで。キヨってのか、巻き込んじまってすまねえ。悪いが、頼んだぜ。キヨ君、おいおい説明していくからよろしくね。どうなってるんだ、ここは。火星なのに火星じゃないよ。今だ。 Oh, that's it. Left and right. ゼッカオスだ。やってくれず。私は何も見ない子がいい。素晴らしい、見事だ。ここだ。
団長と合流する。はい、あの、気をつけて。キヨ君、私たちも急ごう。今回の騒動は見たか。Get run down, chumpy. 違う、あれは小隊長、寄り道してる場合じゃ。いや、この感じ、あの大きいやつが近くにいます。 X ラウンダーの勘を信じると横道でもあるのかな。小隊長、探してみて。わっ、さすがは X ラウンダー、ドンピシャだね。僕たちの力は戦いを終わらせるために使わなきゃ。戦争を自動化しようとした人間の子。そうね、私たちが止めなきゃ。そして帰らなきゃならない。地球圏でも僕を待ってくれている人たちがいる。この火星を作って絶対に帰るんだ。Dang it. I realized I was hitting the wrong button. Wrong order. の中心を成した近畿の存在、数億の人命を奪い文明を滅ぼした巨大。おい、ユノ、シドってのはでかい羽つけた黒いトカゲみたいなやつか。イエスです、団長さん。正確にはレイガンのモビルスーツと融合したレイガンギアシド。じゃあ人が乗ってる。大丈夫、見たんですか。デーン、ここは俺たちが引き受けます。姉さんたちは団長のところに。了解、小隊長、マーカーに向かって。おっ、おっ、キープゴーイン、キープゴーイン。You think on the ledge there?レイガンの X ラウンダー専用機、ジルスレインだ。僕たちが持っている力はこんなことに使っちゃいけないのに。あれ、他
他の歴史のデータの反応もある。いろいろと引っ張られてるみたい。エイガン以外の勢力が火星に。小隊長、マップを確認して行ける場所がないか注意して。展開スラブ一気に決める。クソ、無理なんだ。こんなところまでバルバトスやクシオは動かせねえってのに。団長、今小隊長とキヨ君が向かってます。持ちこたえて。テイワスからもらった俺の試練を本部から運んでる。いざとなれや。でも司令官が出撃なんかして、もしものことがあったら。それでもやらなきゃなんねんだ。Is that situationally blocked? How is that working out? Okay, it's just, maybe it's just situationally blocked. Same here, okay. There! Orange attack!俺は火星の王にならなきゃ。家族のために、鉄火団のために。団長、そのモビルスーツは。まさかこいつに乗ることになろうとはな。王様の椅子、団長さん用に作られた試練だね。火星で王になる、なってどうするつもりなんですか。お前がキヨか。火星の王ってのはな、鉄火団の家族のために俺が目指すべき場所だ。そうなればあいつらにも楽をさせてやれる、立場もつけてやれる。間違った王様にはならないでください。それなら協力します。ああ、そのつもりはねえ。俺はあいつらを連れて行くって決めたんだ。オールレンジ攻撃。なんだってこいつら何匹も。エクザ DB のデータによって不正が行われてるのかも。なんだそのエグザーなんとかってやつは。昔銀の廃条約によって武器などの製造に使う全てのテクノロジーを捨てる約束が交わされたんです。だけど条約は破られ。三日月君や秋広君は。ああ、ヘル。モビルアーマーとの戦闘にガンダムフレームは出せねえ。荒屋敷のリミッターが作動して動けないからね。今度そのリミッターってのに異常がある。ミカ、そうだキヨ、お前の機体は大丈夫なんだな。はい、オルガさん。行こう、ガンダム。一緒にみんなを守る。どうだ、やってやったぜ。端まで撃破。でもこの感じ、まだいます。信じるのかキヨ。このまま行くぞ。了解、小隊長先行して。あれ、近くに別の何かもいる。ベイガンのモビルスーツがブレイクイン。クソ、次から次へと。誰だお前ら、邪魔すんじゃねえ。どいてくれ。ここは僕たちの火星じゃないんだ。何言ってんだキヨ。X ラウンダーの彼はやっぱり気づいてるんだ。小隊長、ブレイクアウトさせて。あっ、まだなのか。やつね、出やがったか。おうぞ。待って、オルガさん、近くにもう一体ハシマルがいる。感じるんだ。え、センサーには反応なし。いや、キヨがいるってんならいるな。恩か探すかだが。小隊長、あなたに任せるわ。ブレイク反応、ベイガンだよ。クソ、邪魔するんじゃねえ。
最後に伸びる甘さえ倒せや。僕を待ってる人がいる。そこを倒して。少年長、強行突破よ。ゼリア、見事だ。行け。さすがだ。ミゼルカント様。一気に決めろ。さあ、マチョビ、素晴らしい。オールレンジ攻撃。私は戦う。お前ら、無事か。団長。ゼラギウスの力、今ここで見せる。ベイガンギア、出る。Do I have to fight both? ゼラギウス。Yes. でもこの感じ、まさか。フェザールイゼルカントの遺伝子を受け継ぎ、最高の X ランダー能力を有する人の心を持たない戦士。その彼が死後に取り込まれたんだよ。そんな、あの人に。やめるんだ。ここでの戦いはもう終わった。 Fuck you。 終わっていない。ガンダムと全ての連邦軍モビルスーツ殲滅。シェッ、やっとここまで来たんだ。やるぞ。そうよ、ベイガンギア、シロをブレイクアウトさせましょう。 Fuck、 Come on man、 Get off my ass。 僕ならあいつを止められる。誰かが終わらせなきゃ。 How am I supposed to pick up my allies if everyone's on my ass all the time? お前は火星圏の悲しい現実を見てきた。我々の戦う理由を知ったはずだ。プロジェクトエーデン。なんだそいつは。限られた資源と大地を奪い合う。血塗られた歴史を止めるため、新たな人類の歴史を担う優れた死を選び出す。戦争のない世界、穏やかで平和な理想の楽園、エデンを作り出すために。残った奴らはどうするんだ。そんな勝手なことはさせねえぞ。そんなの違う、間違ってる。Force. Oh my god! They're both on me! How do I get around this?Oh my god! What the fuck, man? At what juncture? Go for the fucking AI! Come on! I'll fucking spend all my healing on myself just to get out of this fucking corner! Stop targeting me!There's two other AI enemies! Leave me alone! For actual fuck's sake, dude! Oh my god! I need to pick up my allies! Leave me alone! How?Stop targeting me! Literally knock it off! I don't have any more heals! I need to pick up my allies, game! No shit, mission failed! I couldn't do anything! That's not even fucking balanced!
Recommended level 25! Come on! Come the fuck on, game! That's infinitely frustrating. This is the complaint I have about the game. It is not tuned for single player experience. That's imbalanced. I should not have to play with some rando. For fuck's sake, man. That's everything I have. Hell no. I would just rather be able to do work. And another achievement popped. And I was on easy. I'm just switching their positions. My name is Knight Gundam. I'm ready. そして帰らなきゃならない。地球圏でも
僕を待ってくれている人たちがいる。この火星を作って絶対に帰るんだ。素晴らしい、キャロッキした。まだだ、タッチキュー。直撃させる。あー、オールレンジ攻撃。シーファンデル展開。この程度か。ニュートだ。やってくれ。そこ。Fuck you。アベル、肝心な時に。Don't worry about that. Come pick me up, idiots.黒いトカゲみたいなやつか。イエスです、団長さん。正確にはレイガンにモビルスーツと融合したレイガンギアシド。火星をこれ以上荒らすな。やったわ、ハシュマル撃破。早く団長さんのところへ行こう。すまねえ、こっちは戻せる。はい、すぐに合流します。ここは俺たちが引き受けます。姉さんたちは団長のところに。了解、小隊長、マーカーに向かって。この反応、AG の歴史からのブレイクイン。レイガンの X ラウンダー専用機、ジルスベインだ。僕たちが持っている力、こんなことに使っちゃいけないのに。あれ、他の歴史のデータも反応もある。いろいろと引っ張られてるみたい。レイガン以外の勢力が火星に。小隊長、マップを確認して行ける場所がないか注意して。展開。試練を本部から運んでる。いざとなれや。でも司令官が出撃なんかして、もしものことがあったら。それでもやらなきゃなんねんだ。誰かを守るのに理由はいらない。まだなのか。団長、そのモビルスーツは。まさかこいつに乗ることになろうとはな。王様の椅子、
団長さん用に作られた試練なのね。火星で王になる。なってどうするつもりなんですか。お前がキムか。カズ、なんだってこいつら。なんでキム。ギクサ DB のデータによって不正が行われてるのかも。なんだそのエグザーなんとかってやつは。昔銀の廃条約によって武器などの製造に使う全てのテクノロジーを捨てる約束が交わされたんです。だけど条約は破られデータは保存されていた。それがエグザ DB なんです。モビルアーマーを作り出せる。三日月君や秋広君は。モビルアーマーとの戦闘にガンダムフレームは出さない。荒屋敷のリミッターが作動して動けないからね。ああ、今度そのリミッターってのに異常があれば。ミカ、そうだキヨ、お前の機体は大丈夫なんだな。はい、オルガさん行こう。ガンダム、一緒にみんなを守るんだ。ここはどうだ。いや、ノーモアザー、ストップ。始まりをキキャ。でもこの感じまだいます。信じるのか、キヨ。このまま行くぞ。了解、小隊長、先行して。あれ、近くに別の何かもいる。Can't pass through there. Or there.Okay, okay. Back. モビルスーツがブレイクイン。クソ、次から次へと。誰だお前ら、邪魔すんじゃねえ。どいてくれ。ここはヤツめ、出やがったか。おぞ、待って、オルガさん、近くにもう一体ハシマルがいる。感じるんだ。え、センサーには反応なし。いや、キヨがいるってんならいるな。オンカ探すかだが。小隊長、あなたに任せるわ。 I shouldn't go to here last time. ここに例のモビルアーマーとやらも。よくクジャンの言っていた七星勲章、私も欲しくなったようだ。そうはさせません。面倒な意欲様がいないうちに私が。この通信、ギャラルホルンの連中か。急ぎましょう、小隊長さん。来ます。これじゃ探知できないはずだよ。マクギリス准将さん、大丈夫？あの時代の風を好みで感じられる日が来ようとは。何をのんきな。 Okay, so I get more hours. あなたの目的は分かっているのです。厄災戦でモビルアーマーを倒した勇者にだけ与えられたという最高の称号。300年目の七星勲章を持って戦後体制の破壊を目論んでいること。あんた、こんな時に何を食べられる。私は君と手を組んだ運命共同体だ。何があっても裏切ることはしない。どうだかな。嘘は言っていないと思います。本心かどうかは分かりませんけど。見透かされているようですね、ファリドコ。エアーマー、今はモビルアーマーを起動してしまった以上
破壊するしかない。オールレンジ攻撃、容赦はしないぞ。そこだ。Oh, what? 見えている。これで決める。Come eat this Phoenix. ラストル様の元へ七星勲章を届けることができる。この場合、誰が勲章をもらえるのかしら。ギャラルホルンのお二人に、小隊長さん、団長さん、キヨ君？え、僕もですか？いいだろう。勝手に決められては困ります。勲章の前にまだやることは残ってますって。そうですね、イオク様を探さないと。期待以上の見せ物だった。 Are you coming along? 俺たちも仕上げにかかる。戻るぞ。残ったモビルアーマー。ブレイク反応、ベイガンだよ。クソ、邪魔するんじゃねえ。最後のモビルアーマーさえ倒せりゃ。僕を待ってる人がいる。そこを通して。小隊長、強行突破よ。さすがだ。トゥーヤ、ここまでもまだ戦ってる。トゥーヤ展開、見事だ。キュッザンク、うわぁ、ミサイルカント様。キュッ、シーガンディ、今のいじめは許さん。火力が押せば。何？ブレイクイン、引っ張られた他の歴史のデータだ。ベイガンのモビルスーツじゃない。ギャラルホルンはヤツのおまけでもね。一年戦争の頃のジオン君、なんでここに。関係ないじゃない。一年戦争終結後、ジオン残党が火星に逃げ延びていたとしたら無関係ではないかな。そんな歴史があるの。見捨てられてしまった火星に逃げ込んだ。ふざけやがって。ここを何だと思ってやがる。よその歴史に逃げ込まれても困るよ。追い返さないと。さすがだ。Breaking triggered where? Missile Count-sama! Okay. Alright, let's go try to handle this shit. Hitting me when I use my big gun. Cool. Reinforcements.ミカさん、大丈夫なんですか。
So is the Ashmall down? Ashmall the leader. Let me pick up my fucking ally! You know what? Do it! Do it, Night Gundam! Fucking grapples. Okay, good. Night Gundam, come on. You're not the target. Come on. された優れた種によって人類の歴史から争いが一掃されるからだ。それで選ばれなかった人たちはどうなるの？結局は俺たちみたいなのが生まれるってことだろうが、俺はオルガの言うことしか聞かないよ。火星圏の人たちは望んでいないんだ。ベイガンが地球を取り戻したとしても同じことが繰り返されるだけだ。獣が縄張りを争って勝っただけのこと。 本能の戦闘獣の同等の行為だ。そういうもんでしょう。やらなきゃやられるんだし、それは違う。人を高い次元に導き、より良き世界を作るために誰かが選択をすればならん。その選択を私は我が父は行ってきたのだ。父、イゼルカントさん。そういえば素晴らしい。そこだ。 なぜわからないのだ、キヨ。やっぱり今のセラには、イゼルカントさんの魂が宿っているんだ。人は良き未来を築かねばならない。Fuck you, running away like that. やり方が間違っているんです。人が人を選んで、今だって。Night Gundam's doing shit。地球圏の人たちも、火星圏の人たちも。 精一杯生きてるんだ。いいこと言ったぜ、キヨ。え、ナイ、ガンダムスペアリーマイボール。居場所ってのは必要だよな。オーナー。オルガが目指す場所。ゲットロット。なんだ。オーケー。わからんか。ならば力ずくでも私はやり遂げる。父から使わされた現在。これで終わりだ。人か、人でいられる未来を。 Now, what do I get out of all that? Hi, Boku got a bay. Kondo, Boku Tachi no Kaseo, Taskinaka. Kyo, Sewanata Gambarose, Otagina. Hi, Stoa, Korekaramo, Ikite Kimas, Teo Toriate, Kito Nankaina, Sore. That's right. Age is all about the weirdos on Mars who were alienated. Guess who's from Mars? It's Tekadan kids. Alright. Harvard those Lupus blueprint. Rebake. A second level uncap.
Lupus Blueprint, 5 HFX Blueprint 1, 2 HFX Blueprint 2, several rank 3 parts. Okay, I would have to do that mission again. But hey, I get the Guixian. Get scissors. Complete. New MS has been developed because Gundam Guixian Rebake Full City. Partner pilot Akihiro Atlet unlocked. Yes. 自動修復システムによるトゥルーミッションの修復を確認。ポストディザスター修正完了。お疲れ、小隊長、お疲れ。そうだ、アドバンスドジェネレーションの長い長い戦争、最後はどうなるの？アスノ家3代にわたる戦い、フリットおじいちゃんはベイガンの殲滅を MIA と見せかけて、実は海賊となって戦争を拮抗させようとしたアセムお父さん、そして火星圏の状況を知り互いの理解を持って戦争を終わらせようとしたキヨ君、全員バラバラの思想だけど、それでまとまるの？忘れちゃいけないよユノ姉さん、彼らは家族なんだから。家族、家族の絆、鉄火団も同じ。じゃあ、yeah. 彼らのガンダムは救世主になれたのね。当然だけど、全ての問題の解決にはもう少し時間がかかるんだよ。戦争が始まった日からちょうど100年後、 AG201 年の暑い日までね。ねっ、ライブラリーだ。あー、ブリーフィング DLC 1A AG Time Level Between Earth and Mars Sphere Spanning Generations。 アドバンスドジェネレーションの歴史の始まりは宇宙世紀と似てるかな。地球の人口増加によってスペースコロニーへの移民計画が進められたんだよ。生活圏を宇宙に求めてね。そこでコロニー国家戦争が起こったわけね。派遣、地球圏の派遣。戦争が起こる理由ってあまり変わらないのね。そこにガンダムとエグザ DB ってのが関わってくるの？始まりと言えるね。戦争を終結に導いたのは救世主。ガンダムサビア？ガンダムだったんだから。Yeah, I wish。救世主ガンダム。戦争終結を機に地球連邦政府が設立され。同時に全ての兵器とその製造に関わるテクノロジーを廃棄するという銀の廃条約が締結された。すごい、いきなりガンダムが完全平和を成し遂げてるじゃないって。3世代の戦いってそのコロニー国家戦争のことじゃないの？本題はここから。今回のブレイクミッションはその数百年後、 AC164 年のお話なんだよ。そうか、地球圏の戦いであってまだ火星も出てきてないわね。ことの始まりは AG101 年、スペースコロニーエンジェルが正体不明のモビルスーツに攻撃を受けるんだよ。コロニーは崩壊、後に天使の落日と呼ばれたこの日から地球圏への攻撃が始まった。ちょっと、いきなり火星人の侵略があったなんて勇気じゃないでしょうね。最初はそう思われていたんだよ。地球連邦軍は太刀打ちできないほどの技術格差があって、公式な撃墜が14年間もなかったほどだからね。撃墜できないから誰が乗っているのかもわからない。だからアンノウンエネミー、略称 UE と呼ばれていたんだよ。ガンダムか、やっぱりガンダムじゃなきゃダメか。かつての救世主ガンダム。イエス、その完成は AG115 年、14歳の天才エンジニア、フリッタースの君。 What? New girl's up to be in that job. 天才少年現る。っていうか、兵器開発のテクノロジーは廃棄されたんじゃなかったの？彼は特別に機体開発の技術を継承することを許された、モビルスーツ家事の家系なんだよ。そして、アスノ家に代々伝わるメモリーユニット、エイジデバイスに古代の救世主ガンダムの設計図が残されていたってわけ。かくして
救世主はアドバンスドジェネレーションの時代に蘇った。じゃあ14年目にして UE のモビルスーツを倒したのって？そう、ガンダムエイジ1。戦闘のたびにデータ収集を行い、独自に進化するエイジシステムを搭載したモビルスーツ。進化、敵に合わせて進化。それなら火星人との技術レベルの差を埋めていけるってわけね。イエス、エイジ1のデータをもとに地球連邦軍の反撃が始まった。そして敵の前線基地宇宙要塞バンバット攻略戦にて、敵司令官の口から UE の正体が明かされたんだよ。タコ型宇宙人から？そもそも異星人だというのが間違いだったんだよ。UE は地球人だった。なんでだ、火星に人住んでるのか？火星にテラフォーミング計画が存在した？そう、あったんだよ。150年前に火星移住計画マーズバースデイ、火星圏に16機のコロニーが作られ開拓が始まった。見えてきたわ、 UE とは何なのか。テラフォーミングは失敗したのね。残念ながらその通り、土壌改良の際に発生した有害な微粒子が火星の磁気嵐によって星中に広がってしまった。通称マーズレイ。呼吸器や循環器系を破壊する不治の死病として火星にコロニーに蔓延したんだよ。失敗した150年前のテラフォーミング計画、その生き残りが UE ということなんだ。 I watched it as it was coming out, so maintaining information from week to week is very difficult. 火星圏に新たな国家を作った、それがレイガン。なんで攻撃してくる、復讐なのか？確かに、帰りたいだけなら攻撃する必要はないはず。その真実が明かされるのは長い年月がかかるんだよ。 AC141 年、ガンダムの起動から26年、火星からの攻撃は続いているの？残念ながらね、フリット君、いやフリットさんは40歳、地球連邦軍総司令としてバリバリ現役。I don't think it's so much as an of as an in. じゃあお子さんが？アセメアスノ君、18歳。X ラウンダーとしての能力はないんだけど、次代のヒーローになる子だよ。スーパーパイロット。X ラウンダー。なんだ、なんだ。人間の脳にある X 領域と呼ばれる部位を解放して、未来予測や精神官能といった能力に目覚めた人。そういう面だよ。Juno that, because well, you can't tell Juno that that's very related to new types. She's not allowed to know that yet. Okay, she called it. New type みたいなもの。レイガンの資料、フェザールイゼルカント様は、X ラウンダーは本能の拡大、理性を持たぬ野獣への回帰であり、人の対価だと捉えているけどね。でもその能力がないんじゃ。戦いは、アセム君は自分にお父さんのような特別な力がないというコンプレックスを克服、新たに作られたガンダムエイジ2を借り、技術と経験だけで敵の X ラウンダーと互角以上に渡り合う大活躍。すごい、宇宙一スーパーパイロットアセム・アスノ。地球圏まで攻めてきた移動要塞ダウネスをお父さんと一緒に撃破。さらにベイガンと癒着していた政府高官たちを摘発したりして、勝利のために躍進するんだよ。Yeah, where does that fit? そういえば戦争が始まって40年も経ってるのに一度も出てきてないけど。小隊長さんの疑問はごもっとも、戦争はいよいよ終盤戦。そして今回のブレイク現象に関わるのはここだよ。時は流れ、 AG164 年、新しいヒーローの登場によって地球と火星の戦争は新たな、そして最終局面を迎える。また20年以上、ここまで長い戦争聞いたことがないわ。新しいガンダムいるのか？ヒーローは誰の子供だ？ガンダムはエイジ3、合体変形機能付きの重装型攻撃機。パイロットはアセム君の息子さん、キヨアスノ君13歳。
すごく利発なおじいちゃん子だよ。13歳？そんな子が戦争に出るの？仕方ないんだよ。火星ベーガンの進行が最終段階に入って戦争も大詰めになってしまったから、状況もだいぶ混沌としてて、フリットおじいさんは軍を退役してて、アセム父さんは作戦中に MIA になってて、さらにベーガンの攻勢で地球側は劣勢、地球軌道は抑えられ、地上の4割もベーガンの制圧下にあると。そんな状態でキヨ君は戦えるの？覚醒遺伝なのか、優れた X ラウンダーに覚醒したキヨ君は戦いの中で成長していくんだけど、その最中見つかってしまうんだよ。この戦争の行く末を左右しかねない呪われた秘宝がね。それか、やっと出てきたか。データベース、エグザ TV、 どこにあったの？地球圏にほど近い小惑星帯の中、ステルス機能、いわゆる光学迷彩のせいで長年見つからなかったんだよ。強力な防衛機構もあって、偶然近づけても調べることさえできなかったからね。じゃあ戦いはエグザ DB の争奪戦になっていくのね。そしてキヨ君にも転機が訪れるんだよ。エイジ3が露獲されてベーガンの本拠地に連れ去られたことでね。ガンダム強奪、ガンダム強奪。え、彼はどうなっちゃったの？それは大丈夫、フェザールイゼルカント様。ベーガンの狩猟は火星の状況をキヨ君に見せたかったんだよね。アスノ家の末裔として地球圏の代表としてベーガンの世界を見届けさせるために。この戦争の行く末を若い世代に託すため？でもどうして急にそんなことを？イゼルカント様自身マーズレイの影響で長くなかったんだよ。だから始まりの地である地球に理想郷エデンを作るという計画、プロジェクトエデンを。おい、スパイレディビー。ゼハートガレット君に託し、自分の遺伝子を強化クローン人間ゼラギンス君に残した。で、今回のブレイク現象なんだけど、どうやらエグザ DB のデータだけでなく、このゼラ君のモビルスーツも関係してるみたい。ベーガンギア、ベーガンギア、2つの要素が混ざってるってこと？ユノ姉さん、その表現大正解。エグザ DB の防衛機構の話をしたいね。その名は巨大モビルスーツ、シロ。自己修復、自己進化できる AI 制御の無人機、修復作業用の小型ユニットまで内蔵したね。あれ？それって厄災戦のモビルアーマー、ハシュマルと似てない？最後の戦いの中でゼラ君のベイガンギアは傷ついたシロを取り込んで暴走した。混ざった！2つの要素混ざった！そして舞台は火星、そこにはガンダム。ポストディザスターの歴史と紐づく要素がこれだけあれば、今回のブレイク現象は起こりうるってこと。Now, here's the thing that just occurred to me at the end. They give us these debriefs, and which also include facets about the mission, after you've chosen to take on the mission. So you would have to back out, cancel, and then, you know, go investigate and then come back in. Kind of weird. Let's take on a real mission. Although obviously that is pretty damn real. That one is free, but I don't care. Wait, no, I haven't done this one. This is new. This one's free. Let's go. スーツが接近するようならジムとガンキャノンで防衛ラインを張る。さあ参りましょう、光の導くままに。アレックスのクリスティーナ・マッケンジーです。援護します。スカーレット隊発進。
ここワイズマン伍長たちと戦った頃にはね、逆風戦闘だなんて。あのブレイクミッションから6日ほど前、ルビコン作戦が今まさに行われてる。じゃあ今日サイクロプス隊は、うん、一人を残して最後の戦いを迎えるはずなんだけど、おかしいよ。ルビコン作戦にそんな戦力を避けるわけない。ブレイク現象の影響が間違いないね。小隊長さん、新型ガンダムを探して。ゼッキ、民間人、民間施設への被害は出すな。町に被害を出すなんて無理ですよ。鉄器を通りから引きずり出せ。ジオンのモビルスーツが踏み乱れてるから、私たちが止める相手はケンプさんのみ。え、宗主とか宗主？宗主特化の試作型モビルスーツだよ。ルビコン作戦は潜入工作と密かに持ち込んだモビルスーツでの二面作戦だからね。じゃあその先にニュータイプ用ガンダムがある。そういうこと。一直線に目指してるはずだよ。オールレンジ攻撃、行け。そこ当たれ。さすがだ。Ah, okay, so where is it gonna pop? Oh shit! Oh hell. Okay, good, it's still out. I'd be upset if I lost it. マッケンジー注意を呼べ。潜入工作班も動いてるね。ワイズマン伍長さんも基地内にいるはず。反対です。コロニーナで戦うなんて。敵の手にアレックスを渡せというのか。注意。お前はやっぱりアレックスなの。しまった。手を切った。じゃあ来された。くそ、マリー。さすがだ。体勢を回復する。展開。おっと、いや、ちょっと飲みすぎたか。いけ。さすがだ。当たれ。そこ、ええ、ちょうど酔いが回ってきたぜ。エクソ、まだか。素晴らしい。ザッ。うろうろしてたら落としちまうぜ。敵モビルスーツまた増援。招待状さん、なんとか踏ん張って。そこだ。はいらない。いけ。ミュートだ。まだまだ敵の増援。早くガンダムを。こいつ敵そこないか。ニュータイプ専用ガンダム、いかつい体つきね。いや、あれはね。戦わなければもっと多くの人が死んでしまう。クリスティーナ・マッケンジー中、こちらスカーレット隊、援護します。ありがとう、助かったわ。オールレンジ攻撃、いけ。小隊長すごい。ケンパー以外のモビルスーツを全て撃破。まるでニュータイプだよ。小隊長さん、もらったな。当たれ。素晴らしい。どうして向かってくるの。
お前に戦い方を教えてやる。なんだと？今逃げたら大事なものを失ってしまうから。何？無傷だと？太めだと思ったら外部装甲だったの？チョバムアーマーだよ。顔にもつけとけばいいのにね。くそ、出来損ない目、俺が始末してやる。こいつが動いてるってことは隊長たちはやられたのか。正しいことなんてどこにもない。自分にできることをするだけ。これからが本当の戦いってやつだ。テンプさんのパイロット、この状況でも全然焦ってない。ミーシャことミハイル・カミンスキー注意。セクシュニム班の大ベテランどもも当然だよ。対する NT-1 はガンダムとテストパイロットのマッケンジー注意さん。注意、無理はしないでください。俺がやられ。招待状お疲れ様。これであとはクリスマスを待つだけね。うん、これで全てのミッションは終わりだよ。ブレイクアウトしよう、ミナ姉さん。ん？でもワイズマン伍長は戦うのも、まさかマッケンジー注意と。歴史は正しく流れるよ。このコロニーに核が打たれることもない。つまりやっぱりガンダムは負けるの？本気で死んじゃうかと思ったわ。Steely Resolve。もっともっとアレックスをうまく扱えるようにならないと。Got a key。F91 blueprints。Some cap parts and yeah. Dang, I still gotta do that a few more times. Oh well, I've done it on screen, I can do it off screen. Now, as I had meant to do. Okay, we've done that. Okay, cool. Endless Night, Stardust Memory, or UC. Stardust Memory, let's go. Yeah? Oh wait, I have a third slot now, right? Yeah, I do. What is Steel Resolve? Top guard needed. Oh, I use my reload. Hell yeah. Hell yeah. ソーラシステム2、向こうに見えたわね。でもコロニーは止められない。いざ参る。油断はするなよ。アレックスのクリスチーナ・マッケンジーです。援護します。だがまだできる。パーメス・マーキュリー、待ってたわ。どうやら正気のようね。マスター・ハーメスはできることだね。残念だが、それを口にすれば検索ワードに引っかかり、管理システムが捕捉されるだろう。それにザフト軍はもう来ているぞ。ザフトと落ちゆくコロニー、あの事件。農業用プラントが地球に落ちたってね。ブレイク・ザ・ワールド。宇宙世紀 0083 の地の口作戦で混戦してる。それだけではない。このミッションのデータの壊れ方は異常だ。だからこそ管理システムの目を逃れて介入できたってこと。このチャンスを逃すわけにはいかん。このミッション中に必要なデータを組み上げる。レディー・ユノに真実を伝えるためのデータ。しばし
俺のエスコートを楽しみつつ待ちたまえ。なんか腹立たしいけど、まずは一緒にザット軍を排除して。招待状、ブレイクイン確認。これミッションへの強制介入だ。 MYSTER 長いから今後はミスターで統一して。あれあなたがプログラミングした無人機でしょ。だがここに送り込んだのは俺ではない。まさか追跡されたんじゃないの。あなたの情報が管理システム側にバレたら。少なくともこのミッション中は手を出すまい。史実データの破損を恐れた。だがこれで奴に気づかれたのか。もう落ちようっていう頃に、なんでこんなに敵が。状況が正しく認識されていない。強制的に割り込まされた無人。ミスターの影響も大きいようだ。確かにミッションデータ全体にものすごい負荷がかかってる。静止データにも影響が出るかもしれん。ブルーミッションに、うん、どうなるの今回のブレイク現象。すごい、連邦艦のサラミスがこんなところに着艇を。コロニーの落下はもう止められんが、制御室からなら多少の軌道修正は可能だ。直縁のモビルスーツも何機か出てるね。ジムとガンキャメンかな。できる限り援護しなきゃ。了解した、レディング。このミッションに負荷をかけるのも良くないのでな。直撃、うまくしたよね。うわあ、キュッダー。そこだ、そこ当たる。見事だ。That boat out of here. Multiple boats have appeared. なんとしても地球に落とすぞ。落ちる。世界が欺瞞に満ち溢れていることになぜ気づかん。邪魔をするな。 I don't know who you are。 今こそ思い知るがいい。我らが悲しみを、怒りを。元ザフト軍のテロリスト。 Whoa, Drax。 実行犯の一人だよ。ここでブレイクザワールドの再現を。その程度で我らを止める気か。こんなひよっ子供にやらせはせんわ。これも人の怨念がなせる技だ。ここで無残に散った命の嘆き忘れ、撃った者らとなぜ偽りの世界で笑うか。貴様らは。それじゃ戦争は終わらない。相手を殺し尽くすまで戦う気なの。なぜ気づかぬか。我らコーディネーターにとってパトリック・ザラの取った道こそが唯一正しきものと。ジェネシスに使用したアスラン君のお父さん、ザラ議長。貴様らにも同じ苦しみを味わわせてやる。さすがにこれ以上、くそ、これで終わりだというのか。オールドタイプとニュータイプ、この人間は遺伝子操作された人間。違いなど些細なものであるはずだが、始まってしまえばもう止められんのだよ。ブレイク現象も止まらない。クリオ、モビルアーマークラス。うわ、倒さなきゃ倒さなきゃ。You don't belong here. Destroy Gundam. 地球連合の開発した広域殲滅機モビルアーマー。元ザフトのテロリストの次だ。地球連合のエクステンデッド。投薬や外科手術、記憶改ざんによって戦闘能力に特化させた兵士。もう村上さんと同じ強化人間。ガンダムのパイロット、戦闘を中止して。
正義のため容赦はしないぞ。死ぬのは嫌。どうしたの。あ、ブロックワード。暴走を抑えるための暗示、制御コードだ。この国なんだ。彼女に与えられたワードは死。強制の反動で彼女は逆にパニック状態に陥ってしまうんだよ。この不完全なシステムで人間を兵器に仕立てようなんて。制御コードが機能しないって。彼女を止める方法は破壊するしかないね。死と対極をなすことはない。あれ、つまり生きるってこと。でも私たちがここでできることなんて、ブレイクアウトさせるくらいしか。もうやめて。私たちはこの壊れた歴史からあなたを助けたい。守りたいだけなの。でも、シュシュ。Okay。よかった。ブレイクアウトできた。このミッション。やはり静止データまで破損している可能性がある。気をつけることだ。ハーメス・マーキュリー、今回はありがとう。礼が早いな、レディー。俺自身、この後どうなるかわからない。え、最初何かデータを組み上げるとか言ってたような。今戻られてももうコロニーが落ちるから、私たちもブレイクアウトするよ。よくやってくれた、感謝する。Doesn't look like it. One ashtray red frame tie. Frank. Blue frame. What the hell? Cool. Progress.I didn't see that I picked up a Destiny blueprint. Okay. ハーメス・マーキュリー、やっぱり出てきたわね。イノ姉さん、あいつはどうなってるわけ？管理システムの支配下から外れてたみたいだけど。自分がプログラムしたミスターに敵として追跡されたのもそのせい？そうなんじゃない？要するにバグと判断されたのかな。待て、ユノ。データ転送確認。レディーユノ宛て暗号データ。あ、もしかして真実を伝えるためのデータってやつ？間違いないでしょうね。ハロー、キーボードを接続するからね。解析はまだ続けなきゃいけないけど、ハーメスが収集したデータを反映させる機体は調べなきゃいけない。サクラ、 G ユニバースに登録されていて、かつどの歴史にもない機体を検索してくれる？ガンダム・ラトレイヤがそうだけど、そういうやつのこと？でも前にも言った通り、私じゃデータベースが閲覧できないから詳細まではわからないよ。閲覧申請が通らないならそれはそれで OK よ。つまり隠しておきたいということだから。なるほど、了解。やっておくね。よろしく。私は暗号解析を進めるから。これは忙しくなるわよ。ハロユノ、面白くなってきたな、レディーユノ。 But what was that data that popped up?Hermes analyzed the encrypted data. Okay. ユノ姉さん、暗号解析はどう？その様子を見る限りだと苦戦してるみたいだけど。そうね、かなり念入りに暗号化されてる。ビリオンステーブルの暗号解読プログラムを試してみよっか。ここってあの念入りメガネも使ってたんだよね。だからこそ足がつくかも。スタンドアロン状態にしたハロで、もう少し私がやってみるわ。すべて解読、やってみる。ミッションデータのプログラミングはサボるのに、暗号解析は私にやらせないし。
だんだん、ミノ姉さんが分かんなくなってきたよ。人間、信用できない。やはり、滅びるべき存在。それ、やめなさい。管理システムにモニターされている可能性があるあなたに、手の内は見せられないの。ごめんね、さくら。まあ、さておき、何か分かったことあった？暗号化されてないものだと、私たちがオデッサでやっていたデータ収集作業と似てるかも。私たちがガンダムの量産型であるジムのデータを収集しているのと同じくね。そうか、ギャザーロード隊の仕事ってジムのデータを取っておしまいじゃないよね。そりゃジムの稼働状況をモニターしながら教育型コンピューターの取得情報を更新したり、機体駆動データを変更したりして、最後はそのデータを持ち帰って反映させなければならない機体がある。ミノ姉さんたちならジムの後期型。もしかして彼が収集したデータを反映させる機体はもう存在している？今まさに作ってる最中としても、それがどういう機体になるかはもう決まっているはず。勘違いしてた。ブレイク修正とそれを作ること、その目的はおそらく別々のものなのね。 OK, well then, next time we continue the missions, and I'll probably get a little grinding in between. Good night, Space Lords.